ったのポーズ。両足を揃えてうつ伏せになります。手のひらは床に向け、両腕は体の下にしまい込んでいきます。顎を床につけ、息を吐いて余分な力を抜き、息を吸いながら両足を遠くへ伸ばすように床から持ち上げていきます。この時腰骨は浮かないように、膝は曲げないように注意しましょう。両足を高く上げることよりも遠くへ伸ばすことを意識します。辛ければ片足ずつ行っていきましょう。このポーズは骨盤を平行に安定させて腰痛を和らげます。何呼吸かキープしたら、吐く息で両足を床に下ろし、両手を体の下から解放しリラックスします。